クレームは一体受け付けない。はい、ということで始まりました長洲ネズミのクレームは一切受け付けません。本日もうるま市から飛び出していこうじゃないかということでですね、砂辺の方に来ておりますね。はい、そして今日は私久しぶりに食べますね、これね、あのハンブギー、ハンブギ、あ、いい匂いする。ゴーディーズさんです。これ結構もう昔からありますよね、この店ね。かわいい。どこで注文する？ここ？席で？ここで？あ、ここで？あ、あそこ？はい、はい、ということで店内に入ってまいりました。すごいなんかおしゃれな感じじゃない？お店もね、店内もね、お昼頃になるともう一気に混み出すということなので、ちょっとここで注文だけして、あの別の場所でねまた食べたいと思います。私たちは、はハンバーギーできてきたなんだ、はハラピゼのプップ、ハラピゼのプップ食べたハンバーギーだけじゃないじゃん。ハンバーガーだけじゃないじゃん。何これ、ハラペーニョポッパーって、まあ私ハラペーニョは、まあ、辛いの食べれないんですけど、なんか何これ、ポテトのコロッケみたいな感じ。ベークチキン、何これ、そいつがあると聞けてない。あ、何これ、思ってたよりメニュー豊富。どうするよ、ハンビギー、チーズビギー、ベーキビギー、ベーキビギー、ダブルベーキンチーズビギー、ダブルビギー、ダブルビギー、ダブルビギー、ベーキンビギー、トゥルチーズビギー。はい、もうバーガーだけでも10種類ですかね、ありますね。はいはい、10種類以上でした。はい、トッピングもできるじゃん、これ無限やし、もうどうすれば具材が乗っていいのか、うん、お前には、うん、お腹が空きすぎてちょっとおかしくなっているぞ、うん、じゃあスペシャルバーガーいきますかね、時間もないんでね、スペシャルバーガーでいきます。はい、これってな、中身なんですか。これポッパー、ハラペーニョポッパーで、なんかあの青唐辛子、ハラペーニョとチーズとクリームチーズとで、これこれで揚げて死ぬうまいですこれ。これみんな外人さん、みんな好き、やっぱ好き、やっぱ外国の方いっぱい来るんですか。もう結構ほぼっすね、ほぼ。ああそうなんだ、じゃあ一応一個いっとくね。でこれも美味しそうばよ、チキン、チキン、これワンピース、ワンピース、うん、以上。わかる、ほら犬が待てって言われて、おやつを前にしてこうよだれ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 って今垂れてるような口の中感じ。早く食べたい。はい、ということでうちの事務所にやってまいりました。これどっから行く、これまあ絵的にはこれなのかな、1個目ね。もうすごいからね、みんなが思ってるよりもボリュームがやばいよ、ほらだってもういつも両手で収まらないんだから、わかる、これ両手で収まらないんだよ。一口とか顎外れるパターンや、見てどうやって食べるのこれ。うん、鼻にパンがつくっていう経験がないかも、あまり。うまっ、うんふん、ベーコンの塩味とか、うん、これさ、多分ソースがあるんだろうけど、ああ、事故事故、ああ、ああ、ごめん、ラップの、ああ、最悪。もう楽しましょうか。もういいね。伝わりました、多分。で、これはピクルス付きということで、これ単品でしょ？うん、ちょっとしたポテトとピクルス、でかっ！こんなことある？うん、うん、うまい、ダブル
チーズバーガー。ちょこれもでかいからね、みんなほら。もう超重たい。こんな感じ。噛めはするね。はい。あのお兄さんが言ってた通り、これはすごいわ。すごくこれシンプルなんで、もうパテとパンとチーズの味を楽しめって感じで、うまっ。で、ピクピク。じゃあ続きましては、あ、骨なしかな、これ。骨なしだわ。骨なし。あ、この子のチーズね。チキン。ワンピースでこの感じかな。多分こういう感じなんでしょうね、ワンピース。見た感じは2ピースになってるけど、これワンピースだったらこんな。塩味のほんのり香草というか、さっぱりした味で。これもうまいな。このチキンの味好き。恐怖のハラペーニョ入り。ハラペーニョとなんかクリームチーズとチーズとなんとかみたいな言ってたけど、このもう黒く見えるのが多分これハラペーニョし、わかるかな、みんな。ちょっと割ってみよう。え、でかいけど。いやいや、イズはさ、刻まれてるのかとてっきり思った。死にでかいやし、超絶。わかる？こう丸ごと、え？冗談じゃないよ、こんなの食べれないよ、マジで。これは、ヒロポン形式じゃん。じゃあ、後ほど食べます。なんか後ほど食べるって。ます。GO! うまっ。辛くない？全然、あ、いや、辛くないです。あ、ほんと？これ、リピートするかもしれない。マジ？思ったよりは、思ったよりは辛くないかな、でも。辛いのめっちゃ苦手だから結構あれだけど、それでもなんかわかる、あのもう一回行きたいみたいな、気持ちになるね。うまいんだよ、味はね。うまいけど食べたらなんかチーズってね、ちょっと冷めて始めたらすぐチーズボールって硬くなるイメージがあるんだけど、なんだろうね、これすごく溶けてる感じって言えばいいの、サワークリームみたいな感じね、わかる？近い。でこれいった後にまたこれもいくと永遠ループやし止まらないの、これ。キッズメニューとかもあったんで、全然なんかおしゃれなだけじゃなくて子供連れでも全然いけるし、カップルももちろんいました、店内ね。でも普通に女性の方だけとか男性の方だけとかのお友達で来てる人も多かったし、帰り際は普通にあのもう65ぐらいのおじいたちともすれ違ったりして、結構おしゃれで食べ応えもあって美味しいんだけど、なんか誰でも行ける感じのお店なのかなって思ったね。外国人の方もね多いって言ってたから、なんか沖縄を感じるなんか異国の雰囲気はありましたよね。まあ、誰でも行って楽しいんじゃない、あそこね。美味しいしね。でデザートとかもあったから、行きたいね。うわ、チキンも、またねー。